どうもしろです。今回は2024年冬アニメ43作品をサクッと紹介していきます。では行きましょう。ダンジョン飯、冒険者であるライオスがドラゴンに食べられた妹を助け出すためモンスターを食材にしながらダンジョンに潜っていくというストーリーです。連続2クール放送が決定しています。次の作品は姫様拷問の時間です。魔王軍に囚われた人間軍の姫が軍の秘密を話すように拷問を受けることになるっていうところから始まります。この作品は少年ジャンプラスにて連載中の作品で、初回無料なので気になった方はぜひ見てください。次の作品は的聖兵のスレイブ、高校生の和倉勇気はある日マトと呼ばれる異空間に迷い込む。そこで周期と呼ばれる化け物に襲われるも、女性で構成された組織魔防隊に助けられるっていうところから始まります。ご褒美シーン多めの作品となっています。次の作品は俺だけレベルアップな剣、異次元と現世界を結ぶゲートが現れ、ハンターの力に目覚めた覚醒者たちが出現した世界が舞台です。そんな中、人類最弱兵器と呼ばれる水死のシュンはとあることをきっかけに自分だけレベルが上がるようになりっていうストーリーです。次の作品は僕の心のヤバいやつ第2期、重度の中二病である市川が同じクラスの美少女山田アンナを見てヤバめな妄想を繰り返していた。そんなある日、山田は図書室で予測不能な行動を繰り返す姿に目が離せなくなっていきっていうストーリーです。スピンオフ作品である僕の心のヤバいやつ水ヤバもアニメが決定しました。次の作品はキングダム第5シリーズ、主人公のシンが神王衛星とともに中華統一を目指す作品の第5シリーズ目となっています。今回は歓喜が活躍すると思うので楽しみです。次の作品はマッシュル進学者候補選抜試験編、魔法が当然の世界で魔法が使えないマッシュが筋肉を武器に魔法に立ち向かうギャグファンタジー作品の第2期となっています。この作品は完結してるので見てみてください。次の作品はうるせえ奴ら第2期、宇宙人である鬼族が地球侵略を仕掛ける。鬼族は圧倒的な軍事力を保有しており、容易に地球を手に入れることができてしまう。それでは面白くないと鬼族代表と地球代表とが一騎打ちで戦うことになるっていう感じです。次の作品はドサンコギャルはなまらめんこい、東京から北海道の高校へ転校した四季翼は氷点下でも生足ミニスカのギャルの空気みなみに道に迷っていたところを助けられる。その後同じ高校だと判明し、徐々に距離が縮まっていくっていった感じです。次の作品は青のエクソシスト島のエルミナティ編、修道院で暮らす少年奥村凛は進路が決まらない自分に焦りを募らしていた。そこに突如父を名乗るサタンが現れっていう感じです。累計発行部数2500万部を超える人気作のアニメ第3期です。2期から約2年ぶりの放送となっています。次の作品はシャーマンキングフラワーズ、戦いの幕を閉じたシャーマンファイトから14年後の踏ん張りが丘、ハオの弟でありその兄と最終決戦を戦った伝説の戦士朝倉陽の一人息子朝倉花はシャーマンとしての才能を発揮できず鬱屈した生活を送っていた。その花の前にもう一つの朝倉家を名乗る二人が現れっていう感じです。次の作品は外科医エリーゼ、前世が悪女だったエリーゼは悪行を働き悲惨な最後を迎えた。生まれ変わった2度目の人生では過ちを償うべく外科医として人のために生きてきたが、ある日飛行機事故に遭ってしまう。目を覚ますと1度目の人生に戻っていて、処刑される10年前に転生していたっていうストーリーです。次の作品は休日の悪者さん、地球侵略を目論む悪の組織である主人公は地球防衛組織レンジャーと日々死闘を繰り広げている。しかし休日の主人公は完全オフモードで日々の激務に疲れた心身を癒すべく充実した休日を過ごすっていうストーリーとなっています。次の作品は治癒魔法の間違った使い方、高校生のウサトは同じ学校の2人と共に勇者として異世界に召喚されてしまう。しかしウサトは勇者としての適性を持っておらず、代わりに治癒魔法使いの素質が見つかってっていうところから始まるドタバタ異世界ファンタジーとなっています。次の作品はささやくように恋を歌う、高校の新入生歓迎会でのバンドの演奏を見た木のひまりはボーカルを務めていた朝薙よりに憧れを抱く。その気持ちを伝えられたよりはひまりに一目惚れという名の恋心を抱いてしまいっていうところから始まるすれ違い青春作品です。次の作品は本の道、女子高生の主人公は家を追い出され困っていた。そんな中父親が昔経営していた雀荘が空き家になっていることを知った主人公は友達と集まれる場所に作り直すことを決める。料理や麻雀などをするそんな何でもない日常を描いたストーリーです。
次の作品は魔女と野獣。野獣のような眼光を持つ少女のギドが自らに呪いをかけた魔女を探すため魔術師のアシャフとバディを組んで旅をするっていうところから始まります。次の作品は指先と連々聴覚障害を持つ女子大生のユキはある日困っていたところを同じ大学の先輩イツオミに助けてもらう。耳が聞こえないユキにも動じることなく自然に接してくれるイツオミをユキは次第に意識し始めてっていうストーリーです。次の作品は悪徳令嬢レベル99、私は裏ボスですが魔王ではありません。乙女ゲームの悪徳令嬢ユミエラに転生してしまった主人公。しかしユミエラは魔王を倒した後に登場する裏ボスだった。倒されるのを回避するため目立たず生きていこうと決意するが巨大な力のせいで疑われてしまうっていうストーリーです。次の作品はイシュラ。魔王が何者かによって殺され倒した勇者は現れなかった。そこで本物の勇者を決めるため異能を極めた絶対強者の16人が集結し本物を決めるっていうストーリーです。次の作品は異世界でモフモフなでなでするために頑張ってます。過労死した主人公が神様からとある能力を与えられ異世界に転生する。そのスキルでモフモフライフを堪能しつつ能力を得る代わりにお願いされたあることを頑張るというストーリーです。次の作品は結婚指輪物語。主人公の佐藤は幼馴染の姫に密かに思いを寄せていた。告白を決意したある日佐藤は姫から遠くへ引っ越さなくてはならないと別れを告げられてしまう。恋心を諦められない佐藤が姫を追ってたどり着いたのはなんと異世界だったっていうところから物語は始まります。次の作品は最弱テイマーはゴミ拾いの旅を始めました。魔物使いテイマーに転生した少女アイビーは星なしの最弱ランクだった。そのために命を狙われ生きるために旅に出るっていうストーリーです。次の作品は最強タンクの迷宮攻略。体力9999のレアスキル持ちタンク勇者パーティーを追放される。妹の病を治すため迷宮の秘宝を求め迷宮を攻略するルード。だがある日未解明のルードのスキルが攻略の足を引っ張っているという理由で勇者パーティーを追放されてしまうというストーリーです。次の作品は即死チートが最強すぎて異世界の奴らがまるで相手にならないんですが修学旅行中にクラスごと異世界転移した高藤湯霧が即死能力というチート能力を駆使して無双していく姿を描いた作品です。作品名の通り主人公が無双しまくるので無双系が好きな方にはおすすめです。次の作品は30歳まで童貞だと魔法使いになれるらしい。童貞のまま30歳を迎えた足立清は触れた人の心が読める魔法を手に入れてしまう。あることがきっかけで社内の同期黒沢雄一の心を読むと自分への恋心を抱いていたっていう感じです。この作品はガンガンピクシブにて連載中の作品でドラマ化もされている作品です。次の作品はループ7回目の悪徳令嬢は元敵国で自由気ままな花嫁生活を満喫する。毎回20歳で死んでは婚約破棄の瞬間にループしてしまうリーシェは7回目のループを迎えていた。今度の人生こそ長生きしてゴロゴロしたいと決意するっていうところから始まります。次の作品は望まぬ不死の冒険者。落ちこぼれ冒険者のレントはソロで潜った迷宮で竜と遭遇し食われてしまう。目覚めるとスケルトンになっていたっていうところから始まります。次の作品はありまわれ子犬。職を失った子犬が見つけた新しい仕事は街の至るところに犬のステッカーを貼り付けるというものだったっていうところから物語は始まります。次の作品はメタリックルージュ。人間と人造人間が混在する世界が舞台で人造人間の少女ルジュはバディのナオミと共に火星である任務に当たっていた。それは政府に敵対する9人の人造人間の殺害でっていうところから始まります。この作品はボンズ制作のオリジナルアニメとなっています。次の作品はスナックバスエ。北海道にあるスナックを舞台にバスエママとチーママのアケミ、その店を訪れる客たちによるやり取りを描いた作品です。次の作品は月刊妄想科学。古びたビルに科学雑誌月刊妄想科学を発行する出版社があった。ある日科学者の五郎が相談に訪れたことから奇想天外の物語が始まるっていう感じです。この作品はオリジナル作品となっています。次の作品は真の仲間じゃないと勇者のパーティーを追い出されたので辺境でスルーライフすることにしました。セカンドシーズン仲間に戦力外を言い渡され勇者のパーティーから追い出されたレッドが辺境の地でのんびり薬屋を経営する作品の第2期となっています。次の作品はハイカードシーズン2。この作品はオリジナル作品の第2期です。選ばれし者に人知を超えた異能力を与える52枚のカードをめぐって繰り広げられる争奪戦を描いた作品となっています。次の作品は光の王第2シーズン。人類最終戦争後の世界が舞台で11歳のトウコと15歳の講師の生き方が描かれた作品となっています。次の作品はぶっちぎり。ともしびアラジンはかつての親友浅峰又からとの再会をきっかけに強者たちの戦いに巻き込まれていくといった感じです。この作品はマッパのオリジナル作品となっています。次の作品は戦国妖子。戦国の荒廃した空気が漂う世の中で玉とジンカが同
道中で出会った兵藤慎介と共に世直しの旅をするというストーリーです。次の作品はジャックキャラ友作くんセカンドステージ。人生はクソゲーだと言い切る彼が出会ったのはパーフェクトヒロイン日向葵だった。そんな日向から人生攻略の指導を受けることになりっていうところから始まる作品の第2期となります。次の作品は新デュアリティノワール第2クール。ドリフターと呼ばれる冒険者になることを夢見る青年カナタはある日凄腕のドリフター時雄と一緒に探索に訪れた朽ち果てたミュージアムの中で眠る一体の美しいメイガスを発見するっていうストーリーです。次の作品はようこそ実力至上主義の教室へサードシーズン。実力至上主義を掲げる進学校で最底辺の D クラスに配属された主人公がクラスメートと一緒に A クラスを目指すっていう作品の第3期となっています。次の作品は転換私服第2期。架空の古代中国が舞台の作品で戦落国の皇太子として生まれた主人公は人々を救うために修行を積みつつ飛翔して武神となったが2度にわたって天界から追放されてしまった。800年が経過し3度目の飛翔を果たした主人公は人間界で三蘭と名乗る少年と出会うっていうストーリーです。次の作品は月が導く異世界道中第2幕。平凡な高校生三角誠は突如として日本から異世界に召喚される。しかし異世界の神である女神から理不尽な理由で異世界の果てに捨てられてしまうっていうストーリーです。次の作品は勇気爆発バーンブレイバーン人型装甲兵器ティタノストライドが発達した時代が舞台で、イサミアオとルイス・スミスの二人は戦闘中の最中出会う。そこに突如所属不明機による強襲を受けっていうストーリーです。次の作品は愚かな天使は悪魔と踊る。天界からの攻勢に抗うために魔界を鼓舞するカリスマをスカウトしに人間界へとやってきた主人公の阿久津。彼は正体を隠し転入した学校で可憐な美少女アマネ・リリーと出会う。早速リリーを勧誘する阿久津だったが、リリーの正体は天敵の天使だったっていう腹黒ラブコメ作品です。次の作品は超普通県千葉伝説超普通都市柏伝説の物語から2年後、中学生だった5人はそれぞれの進路のため全員が違う高校に進学し離れ離れになってしまうっていう感じです。次の作品はカードファイトヴァンガードディワインズ。カードファイトヴァンガードビルドレスに続く D シリーズの6期として制作されます。いかがだったでしょうか。この作品楽しみなどありましたらぜひコメントにお願いします。ご視聴ありがとうございました。